です。こんにちは、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。すごい人気ですよ、みんなスマホでめっちゃ撮ってます。じゃあ改めて自己紹介お願いします。はい、東部4786の小池哲也です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。女性のね、こんだけのイケメンやし、またなんか最近洗練されてきた印象もありますから、女性のファンが多いのかなと思ったら意外に男性も、めっちゃ男性がスマホで撮るっていう。ありがとう。あの髪の毛染めましたって言われて、弟が染めてて、毎日弟も真似して髪の毛染めました。あるそんなの。ちょっとなんかいい感じのスタイルじゃないですか。これも弟がやってる。まあ今徳山が勝手に来てきたんでしょ。あれ、家いないんで大丈夫。ええ、勝手に借りてきたんですか。はい、え、このマフラーとかこのセーター、このパンツは大丈夫ですか。はい、靴は兼用です。一緒に。やばい。はい、そっちのスマホは大丈夫。スマホは僕気に入ってやったんで任せない。任せてない。セーターは自分の、はい、マフラーも自分の。どんだけ弟に寄り添って生きてるんですか。結構弟の方がそういう面ではしっかりしてるんで真似してます。あ、おしゃれとか、はい、の方は気にしてるんで弟は。あ、そうなんですか。でもだいぶおしゃれになったっていう噂。そうですね、外出る時ぐらいは。弟の服があるから、はい、まあ、だいぶおしゃれになってきたということでございますが、まあ、今年は、12月26日、はい、国で生まれて、最近調子いいの知ってます、皆さん知ってる。すごい腕が今上がってるの。ありがとうございます。腕が今上がってるの。師匠。ありがとうございます。師匠ありがとうございます。いろんなところに師匠がおってくれてありがたいですね。 4.6 ぐらい勝利で、ね、はい、でも、まあ、やっぱ6着がすごい多いんです。それを目指したらもうちょっと上がるかなって思って。前回、世界でも予選突破してましたし、はい、なんかあったんですか。そんなきっかけになるようなことが。やっぱスタートが僕苦手で、どか遅れすることが多いんですけど、それがちょっと減ってきたんで。それなんか見え方の修正とか、なんか自分なりに見つけたっていうのがあるんですか。じゃあまあ、ビビってるかビビってないかだけやと思います。ビビってるかビビってないかだけ。ビビらなくなったんですか。はい、ちょっと開き直って、はい、今は走っても失敗、熱持っていってるわけじゃないですか。まあ、それに近い時もあります。それに近い時も、はい、嘘、心配、まあ、でもそのスタート、勇気を持っていけるようになって、はい、それが今のちょっと同じようなテンションでは喋りかけれないんです。そうですね、はい、やっぱ気に使います。そうですよね、はい、そんなテンションで喋りきったら多分さすがに、はい。さすがにやったことないですもんね。ないですね、怖い、想像も。でも肝を据わった弟も一緒にいて、はい、あのボートレーサー、兄弟でボートレーサーって、はい、いいことも悪いこともあると思うんですけど、はい、いいことって例えば何ですか。いいことは、まあ、今実家で一緒に住んでるので、はい、一緒に練習行ったり、まあ、なんか行事事があったりしたらどっちかが覚えてて、今日そうやってそういう日やなみたいなのは確認しられるんで。それだけ。それいいの。あんまなんか、あ、でも賞金の明細とか勝手に見たりしますね。家に送られてくるんで。それ怒らないですか、勝手に見て。はい、だいたい着順で、だいたいは健康ついてるんで。そうか、はい、それも絶対負けたくない。あ、もう、はい、ね、そうですね、それがいいこと、はい、悪いことは。悪いこと、まあやっぱりそういう先輩とか一緒に遊びに行かせてもらったりしたときに、やっぱ兄弟なんで、なんか恥ずかしい部分、まあ例えばキャバクラとか、先輩に連れて行ってもらったら行くじゃないですか。そうですよね、はい、あの大人の付き合いでやっぱり夜の世界にも頻繁に、ね、はい、それも勉強ですから、仕事のうちですから、その時にあんまりなんかね、そうですね、やっぱ6つ離れてる弟なんで、それがキャバクラで喋ったりしてると、なんかちょっと変な感じですね。可愛かった弟がこんなに成長したやろ、はい、女の子も上手に扱えるようになって、はい、ちょっとショックなんですけど、ちょっとショック、どんだけ兄弟愛が深いんですか、
あ、そうか、そういうところはね。でお兄ちゃんとしても、はい、あんまりなんかね、女の子ともしてなんかこうしてるとこ見られたくない、はい、そうそう、見られたくないんで、こう話さんとちょっとカッコつけますね。あんまりそういうの好きじゃないみたいな雰囲気は出します。面白いですね、兄弟で。あの、ご実家のなんかお店されてるって聞いたんですよ。はい、あの、羽曳野市の道の駅で餃子屋をやってる、餃子屋さんやってる。ちっちゃい頃からずっと餃子を食べて育ってきてるわけですか。そうです、もう10年ぐらい経つんで。へ、餃子屋さん手伝ったりとか餃子作ったりはしないですか。あ、もうしますし、今日もこれ終わったら帰ってきて手伝ってって言われました。餃子の、じゃあ餃子の仕込み場の掃除を作るわけじゃないんですよ、これで。今トークショーはちょっと忙しい、今日忙しいんですよ、急いでるんですね。忙しいです。買いに行くわ、えらい。お願いします。あ、本当ですか、ありがとうございます。美味しいですか。美味しいですよ、はい、近い。どんな特徴がある餃子。すごい餃子のことに食いつく。まあちょっと小ぶりで一口餃子なので、うん、食べやすいですし、まあ、あんまり味は濃くないんです。いっぱい食べれると思います。さっぱりしてて小ぶりで、はい、たくさん食べられるという餃子、はい、でこれからまあ接待に行って、はい、あ、もうファンがいい。エビ餃子が美味しい、ありがとうございます。が餃子ファンもたくさんいらっしゃる。ありがとうございます。あ、そのつながりで小木選手にファンになったってことか。餃子の方が先やったってことですか。ありがとうございます。じゃあということで、餃子ファンの皆さんにですね、時間が来てしまいました。オール大阪が1月2日から、はい、はい、まあ、王将戦なんでまだちょっと餃子は違うんですけど。腕上げてちょっとこれは褒めだって考えてました。考えてました。マジでうまいこと言って。ちょっとじゃあ最後ファンの皆さんにもう一度うまいこと言ってちょっと締めていただきたいと思います。出したらね、もう、はい、意気込みだけ、はい、まあ、思い切っていくだけやと思ってるので、まあ、自分が絡むときも結構高配当になるので、まあ、一着からじゃなくてもいいので、ぜひ絡めて買ってほしいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日のゲストは、小池哲也選手でした。ありがとうございました。お越しください。